こんな姿、生徒たちには見せられない。もし見られてしまったら、きっと変に勘ぐられてしまう。そしたらもう先生として振る舞えないかもしれない。こんな経験は僕も初めてだけど、慣れるよう努力するよ。けど僕が完全になれる前に、そろそろやめた方がいい。でないと、次は僕が謝る番になってしまうよ。